タコ泣きチャンネル。大変長らくお待たせをいたしました。オープニングの曲もなく出てまいりました、私がタージンでございます。よろしくお願いいたします。もう大きな声で失礼します。まあ今日は金曜日ということでございますが、それでもたくさんの方にこうやってお集まりをいただきました。改めましてこちらの方ではただいまより日本粉もん協会設立20周年の記念イベントを行います。今回粉もんが大好きだということで、こうやって司会を仰せつかりました私がタージンと申します。どうぞよろしくお願いを申し上げます。ありがとうございます。さてさて、今回ですね、粉もんの食文化普及活動に邁進されております、おなじみでございます熊谷真奈会長もお越しでございます。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。どうもこんにちは。本当に大臣さんいつもありがとうございます。こちらこそ。もう嬉しいです。今日 もうロケの神様がもういつも司会をお願いしてしまってまして申し訳ございません。いやもう今日はね、帽子かぶってきたのはね、はい、ロケの神さんと言われてますが、はい、もうこの連日暑い時にずっとね、はいはい、炎天下でロケしてましたら髪の毛のない分ね、頭の皮が剥げてきましたやん。日焼けであまりにも汚いから帽子かぶってますねんけど、ただ今日もいいお天気に恵まれましてね、皆さん方には粉もん日和やないかなと思います。後ほどゆっくりとお召し上がりもいただこうと思っております。今日はよろしくお願いいたしま す。そして改めて粉もん協会20周年おめでとうございます。さあということでございまして、まずは開会にあたりまして一言おしくじを頂戴しとう存じます。おしくじの方はと申しますと、こちら千田様にご登壇をいただきます。一般社団法人大阪活性化事業実行委員会委員長でいらっしゃいます千田忠様よりお祝いのお言葉を頂戴しとう存じます。お願いを申し上げます。はい、皆さんこんにちは。ただいまご紹介いただきました千田でございます。本日はですね、日本粉もん協会設立20周年、また鉄板粉もんがですね、文化庁より、100年フードっていうようなことを認定されたということで、重ね重ね本当におめでとうございます。私たち の団体はですね、2000年から本当に大阪関西はですね、食飽きない人文化、本当に自慢のできるこの大阪をなんとかですね、もっともっと盛り上げていこうということで、みんなでオール大阪で頑張っております。まあ、そんな中でですね、粉もんということで5月の7日この広場でですね、数年頑張っておられたんですね。いつもですね、本当に熊谷会長はですね、大阪のために粉もんを世界の、食文化に育てようということで一生懸命なされてまいりました。まあ、そういう姿を見せていただいて我々も一緒になってですねやろうということでやらさせていただいているところです。皆さんも今、こちらに来られるときに、お店を並んでるお店粉もんですね、ほとんど本当にそのぐらいですね人気があるんです。まあ、そんなような粉もんをこれからますます発信をしてですね、世界の人に食べていただきたい、そういう思いで、ご協力させていただいています。また5月の14日皆さん方覚えておいてくださいね、千日前道具屋筋で、粉もんということでたこ焼き、イカ焼き、体験をやっていただきます。実はですね、もうインバウンドも第2次が迎えて本当にたくさんの方が道具屋筋にも来られています。この南におそらく肌感は前回と同じぐらいの人がもう来られていると思います。道具屋筋もですね、だいたい7割ぐらいが外国人のお客さんです。そんなお客さんはですね、日本のこの当たり前のたこ焼き、焼きそば、お好み、すごく美味しいっていうのとともにですね、体験したいと、そういうのをやらさせていただくことになりました。体験とともにですね、楽しむということをキーワードに入れさせていただいて頑張っておりますので、皆さんよろしく、お願いしますとともにですね、また、14日の日お越しください、楽しんでください。まあ
そしたらですね、ますますもっともっとコナモンが、世界に発信されるんじゃないかなと思って期待をしておりますので、よろしくお願いしましての、祝日とさせていただきます。本日は誠におめでとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。先生様に大きな拍手をお送りくださいませ。ありがとうございました。今熊谷会長がですね、世界に粉もんの発信をというお話がありましたが、実はここでもう一点お祝いのメッセージがございます。実はですね、こちらの方ちょっと見ていただけますか。これなんとカナダから表彰をされました。これすごいですね。実を申しますと、こちらの方北米カナダでございますが、カナダ農商務省リサ・トンプソン大臣より20周年に対するお祝いがこちらとなります。先日日本へ視察で来日されました大臣ご一行様に、熊谷会長がこうやって食文化のプレゼンをされまして、感銘を受けたお礼としてぜひ来ていただきたいというメッセージでございました。リサ・トンプソン大臣、ありがとうございました。頂戴をいたしました。それではお話に出てまいりました日本粉もん協会会長熊谷真奈より皆様方にご挨拶、そして食文化継承についてのお話を頂戴いたします。どうもありがとうございます。よろしくお願いいたします。皆様、こんにちは。日本粉もん協会会長の熊谷真奈です。今日は本当に連休前のお忙しい中、このようにお集まりいただきまして誠にありがとうございます。また先ほど先代理事長もご祝辞ありがとうございました。2003年5月7日粉もんの日に、食文化、普及団体として、日本粉もん協会は設立されました。2013年、そうですね、10周年記念イベントではもう粉もんという言葉が定着しておりまして、そして、NHK の全国ニュースでも紹介していただきました。それからさらに10年ですね。この間、ユネスコ、この間にユネスコ無形文化遺産に、和食が登録され、そして、文化芸術基本法に食文化が明記され、文化庁にも食文化のお部屋ができまして、食文化研究40年やっております私がですね、私の活動もいよいよ本格的になってきました。そんな中で、このような20周年を迎えられるというのはもう本当にありがたいことだと、感謝しております。このお集まりの皆様や、まして、ずっとね応援してくださっている皆様に心より御礼申し上げたいと思います。ありがとうございます。本当にお二人さんもありがとうございます。さあ、そしてですね、2021年からは、先ほど出ました、文化庁100年フードの認定が始まりました。大阪鉄板粉もんはこの、に対してですね、有識者特別賞を頂戴いたしました。後ほどこの鉄板粉もん御三家、お好み焼き、たこ焼き、焼きそばを皆さんに召し上がっていただきますが、今日もうすでに焼いていただいております。もう有名店主たちさんがもうみんな駆けつけて準備してくださってて、もう本当にありがたいです。特にね、上方おこたこ組合の皆さんや、大阪鉄板会議の皆さん、そして奥のキッチンカーでは高橋さんの今日キッチンカー入ってるんですけれど、本当に皆さんがもう一生懸命焼いていただくという、本当にいつもね巻き込まれたってみんなもうすごい一生懸命ついてきてくださったり、もう助けていただいているんですが、どうぞこれからもよろしくお願いいたします。聞いてます皆さん、はい、お願いします。どうぞ皆さんお楽しみにされてください。そしてですね、昨年からは食文化100年継承鉄板会議がスタートしました。これはね、全国12カ所回って今年はなんと14カ所もあるんですけれども、はい、お店の方やその地元の関係者の皆さんと対話しながらですね、はい、いろいろこう鉄板粉もんの歴史を刻んでいく、記録していくという作業なんです。で、例えばですよ、モダン焼きなんかどうやってこうモダン焼きってなったのみたいな、そういうちっちゃな、ちっちゃなというか本当にそういうことがですね、もう食べたらなくなっちゃいますから、もう100年後なんてモダン焼きって普通になってて、
なんかあんまり、ね、記録なかったらなんか何やろってなりますね。ただその美味しさの裏にいろんな歴史とかこのお話エピソードがあることでよりその美味しくなる、これがやっぱ食文化の素晴らしさやと思うんですね。でこれをまあ伝えていくというのがまあ私の仕事であり、あの本当にそれを皆さんと一緒にやっていかないかんと、そういう時期なわけです。でそこにそれに対して、文化庁令和4年度食文化知の活用振興優良事例ということで、これ先月表彰されました。でこの表彰はね、鉄板会議実行委員会の皆さんに対してなんですが、それだけでなく全国の鉄板粉もんにこの鉄板会議に賛同してくださる皆様に対する表彰となっております。ですのでぜひあの皆さんもこの、表彰とかこういう文化継承をね共有していただいて、まあ、今日もですねどんどんあの SNS とかアップしていただき、あの皆さんに盛り上げていただけたらなというふうに考えております。でまたあの粉もんの先輩格にうどんがございます。はい、でうどんはですねなんとあの世界でも今注目のきつねうどんとか、まあ、天ぷらうどん、まあ、おだしのうどんがあるんですが、これってもうみんな当たり前になっちゃってるんですが、実はですねこれ食とこの都大阪で生まれた、おうどんなんですね。でこの歴史もやはりきちんと記録していこうということで大学や関連機関と今準備しておりますので、ぜひ皆さんも参加していただきたいなと思っております。さあ、鉄板前こちらにですね書いてあるんですが、食を愛する全ての人が食文化の担い手です。ですのでこの、食文化継承に皆さんもご賛同いただいて意見交換しながらこれから日本の食文化を盛り上げていきたいと思います。これね、最後あの大阪関西万博もあと2年後にやってきます。日本はもちろんなんですが、世界に向けて日本の粉もん文化をぜひ一緒に広げていきましょう。そのスタートとして今日はどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます、どうぞこの美味しい美味しい粉もんの文化をですね世界に広げていこうということでございます。どうぞ皆さんもご協力ください。熊谷会長ありがとうございました。さあ会長から皆さん方に概要といいますか、この志といいますか、粉もんの魅力といいますか、今現在もこうやって活動をなさっているというご報告を兼ねましたご挨拶がありました。この後はですね各お店の店主様にご登場をいただいてお話を聞かせていただこうとこう思っております。題しまして、鉄板粉もん御三家トークバトル、パフパフ。さあこちらのございますが、実はまああのどれも美味しいしどれも私大好きなんですが、あえて今回それぞれ3名の方にご登場いただきました。どういう3名かご紹介いたしましょう。まずはお好み焼き、たこ焼き、焼きそばというのが御三家ですが、これがトークバトルになるようです。さあ出てこられました。まずはですねお好み焼き、私の一番手前にいらっしゃる方はどなたかと言いますと、上方お好み焼きたこ焼き協同組合の代表しまして株式会社ゆかりの社長でいらっしゃいます山下正明さんです。皆さんよろしくお願いします。もう皆さんご存知ゆかりさんですよね。え、おいしいゆかり焼き、そうですか、よろしくお願いします。続きましてでございますが、続きましては道頓堀たこ焼き連合会株式会社甲賀流社長田中義弘さんです。よろしくお願いします。僕はたこ焼きは思いますが、皆さんどうでしょうか。いやいや、たこ焼きもいいんです。たこ焼き食べたらあんな体になるんですね、びっくりしました。食べ過ぎたらいかんで、あれびっくりした、 T シャツパンパンになってるわな、すごい。続いての方でございます。続きましてはですねこちら道頓堀たこ焼き連合会株式会社たこ八の副社長でいらっしゃいます柿内健介さん、よろしくお願いします。あ、うちはたこ焼きですね、今日焼きそばもお送りしました、はいはい、あの後ろでもねたこ焼きも焼いていただいてるキッチンカー来てますが、実は焼きそばというところに注目をして代表で出てきてもらってます。さあ3人さんにそれぞれええとこ教えてもらいます。まずはお好み焼きなんですが、ゆかりの山下社長どうですか、お好みですか。いやそれはやっぱお好みでしょう、これはお好み焼きはですかね、私、はい、やっぱあの海外の方もだいぶ増えてまいりましたけど、やっぱり皆さんはお好み焼きできますか。お好み焼きです。
ほんまかいな、お好み焼きできますかということなんですけども、実際どうでしょう、たこ焼きはどないですの、甲賀流の田中さん。やっぱり大阪の粉もんといえば、はい、たこ焼きは思うんですけどね。あ、まあ、ライバルは、一番のライバルはお好み焼きと思ってます。あら、ライバルはお好み焼きという方は、まあ、隣でいらっしゃる焼きそばはもう問題外ですか。タコハチって書いてるし、ね、あ、ほんまや。いや、ここもたこ焼き屋さんやけど、焼きそばもやったはる。どうですか、タコハチさん、柿生さん、どうですか、焼きそば、特に何が人気なんですか。焼きそばはね、道頓堀焼きそばやってましたね。はい。それがなかなか太麺で、はあ、外国の人に人気です。やっぱり作ってる時のジュージュー音と匂い。はい。これ今横手にもポスターみたいな貼ってありますな、道頓堀焼き、あ、道頓堀焼きそばをご存知の方手を挙げて、 ありがとうございます。認知度すごいですね、ほとんど業界人ですが、そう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 、業界の方もいらっしゃれば一般の方もいらっしゃる。ちょっと私一般人を代表して聞きますが、普通の焼きそばと道頓堀焼きそばはどう違うんですか、鍵内さん。うどんやないでって、うどん並みに太いんですよ。あ、うどんやないけど、うどん並みに太い麺なんですね。そうそう、へてから、これからソースがかなりスパイシーで、ほう、で、だしツッコミっていうのをやるんですけど、焼くときにだしツッコミ入りますんで、だしかけるんですよ。なんです、だしツッコミ、ボケツッコミいうのはこの前でやってますけども、そう、だしツッコミいうのやりますの。そうそう、だしツッコミのやって、で、麺をふわふわっとさせて、麺をふわふわっとするのにソースを絡めていって、もともとふわっとさせるところにもうすでに香りと味わいが入ってるわけ、そこにまたスパイシーなソースがかかる、これが太麺で非常に食べ応えがある、一度食べたら癖になる、これが道頓堀焼きそばであります。素晴らしいで、すいません、あ、こんだけ喋りましたが、そのええ匂いしてるな思ったら、後で皆さん方にもその道頓堀焼きそばもメニューとしてお配りされるんですか、柿内さん。はい、もちろんです。僕はこの後は後ろでたこ焼き焼くんですけど。なんやそれ、道頓堀焼きそば皆さんに振る舞いがあるそうです。そうなので、お楽しみください。お楽しみください。さあ、今ね、えらい道頓堀焼きそばグッと出ましたけども、甲賀流さん、もちろんたこ焼き全般のお話してなあかんけど、特に甲賀流さんではこういったところこだわってるのになったら言うてください。うちのはもうよろしいです、今日は。ええの、まあ、なんかタージンさんの話聞いたら焼きそばちゃうかな焼きそばの方がいっちゃうかな。そんなたこ焼き好きや、まあ、まあ自分では言いにくいかもしれん。甲賀流さんご存知ですね、もうアメリカ村が本店ですよ。若い頃から可愛がって、先代のお父さんにも可愛がってもらいました。だしが効いてる生地にね、何と言いましてもソースも独特のもの使ってらっしゃる。マヨネーズがまた美味しい、キューピーも美味しいですがね、キューピー大好きですが、うちの家ではキューピーです。ただここはね、キューピーにまたプラスしてね、もうちょっとこうオリジナリティを出してらっしゃる。うちの家ではキューピーです。ありがとうございます、はい、キューピーさん。家はキューピーです。僕のとこもオタフクです、すいません。これ家でオタフクです。ということで、もうたこ焼きやっぱり手軽に食べれますし、まあいわば皆さん方が一番最初入り口としてはええかなという感じがします。さあ、お好み焼きはどうですか。いや、お好み焼きは非常にヘルシーで、主原料がキャベツなんで、はい、本当に食物繊維が豊富です。なので万能食ですよね。万能食、水野さんの意見かぶパクりましたよ。バレた水野さんいう、また名店がございます。後ほどおかみさん出てこられますけども、その水野さんのお話聞いてパクったんですか。バレました。パクってない、パクってない。もうそれぞれね、お好み焼き屋さんのすごいところの社長会長お集まりですからね、皆さん方もそういうご意見やと。お好み焼きというのは、いわゆる豚玉やイカ玉やいろいろありますけども、はい、本来ご家庭で作るときにはあれですか、何入れてもよろしいの。いや、本当に名前の由来というか、自分のお好みで作るのでお好み焼きという由来がありますので、はい、本当にその、まあ、自分の一番おいしいと思われる具材をどんどん出していただいて、はい、いわゆるね、こう創作の幅が無限大ですからね、はあ、ですからそういった意味では非常に柔軟性のある、まあ、だから反対に言えばその時代時代によって中身も変わり味の好みも変わり、それを全て順応できるといったものがお好み焼きでもあるわけですね。そうです、進化し続ける食べ物なんです、なるほど。ということでございまして、まあこの3人さんどうです、聞いてはっても別にお好みの価値やとか、たこ焼きが価値やとか、焼きそばがええで、そんなんはもうみんな全てね、これは美味しいわけですが、ただ皆さん方も先ほどちらっとおっしゃいました、焼きそばを今回代表してもうてますが、たこ焼き焼いてはりますし、たこ焼きもまたお好みみたいな形でまた人気やしね、
当然焼きそばやってますわな。やってます。そういうことですからね、皆さん方本当に持ちつ持たれつでもあり、やはり粉もん文化を支える、ある意味で大阪の粉もんと言いますと、他にもいろいろあるけれど、どうしてもお好み焼き、たこ焼き、焼きそばというのが頭に浮かぶと思いますので、今回は3つのお店からもう名物の店長にお越しをいただいてお話を聞かせてもらいました。やっぱりでも時代変われども、これからもその御三家が代表で粉もん引っ張っていけそうですね。どうですか山下さん。いやもう全力で、はい、全力疾走で頑張ります。ぜひとも頑張ってください。そしてこちら田中さん、どうですか甲賀流の。みんな仲良くね、はい、たこ焼きも焼きそばも、はい、頑張っていきますんで、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。そしてどうでしょうか木内さん。はい、そうですね、100年フード熊谷会長おっしゃってましたけど、100年先まで、はい、うん、粉もん残そうと、みんな誰も生きてませんけど、はい、頑張ってそういう気持ちでやっていきます。なるほど、粉もん愛にあふれる3人でございます。これからもそれぞれのお店でそれぞれの味をこだわりを守っていただきながら、全体で日本の粉もん文化支えていただければと思います。改めて大きな拍手をお送りくださいませ。こちらの方急遽お越しをいただきました3名様でございました。ありがとうございました。ぜひともこちら、せっかく出てきてもうたからね、お好み食べるならゆかりさんで、たこ焼き食べるなら甲賀流さんで、そしてこちらの方同じくたこ焼きと焼きそばならたこ八さんでと一応言うときましょう。いろいろのお店の方今日お越しですからね、なかなか言いにくいとこもございますが、全ておいしい、それぞれの個性でございます。さあ続いてのテーマでございますが、今度はですね、こちらの方種田様にお上がりをいただいております。もちろん熊谷会長にもご登場いただきました。ご紹介させていただきます。ここからは種田様は株式会社日清製粉ウェルナの種田三成様でございます。種田様には薄力粉からミックス粉までというテーマで伺ってまいります。よろしくお願いいたします。 ありがとうございます。はい、どうもこんにちは、お世話になります。よろしくお願いいたします。はい、うちの家なんかもよくお好み焼き作りますけど、家なりにね、はい、その時なんかはお好み焼き粉なんか使いますけど、皆さんも多いかと思いますが、それは何粉になるんですかね、お好み焼き粉っていうのは。はい、お好み焼きたこ焼きの粉は専用粉、ミックス粉といいまして、ミックス粉、はい、薄力粉をベースにですね、かつお節のエキスだしとか、はい、山芋の粉、それからベーキングパウダーなんかを均一に混ぜ込んでですね、ご家庭でそのだしや山芋を入れなくても、非常に美味しいお好み焼きが焼き上がりますというふうなミックス の設計になってます。ですからもう我々ど素人がやってもそこそこ美味しくできますよということですね。そうですね、嬉しい、はいはい、で当社はちょっと古いんですが、1985年に、はい、日清のお好み焼き粉という製品、うん、で翌年に、日清たこ焼き粉というお世話になっていると思うんですが、その商品を発売させていただきました。これ会長ちょっとお伺いしますが、1985年にお好み焼き粉ということ、これはその当時新しかったでしょうね。はい、本当にもう40年ぐらい経ちますからね、当時はめっちゃ斬新やったわけですよ。もう家でね、フラワーしか使って、うちの親なんかフラワー使ってましたけど、こんなんがあるんやと、ちょっとちょっとね、自分の仕事を捉えた感じで喋ってたと覚えてます。はい、なるほど、非常にそれは革新的であり斬新であり、皆さん方がとってもご家庭で美味しいものが食べれる大きな文化が生まれたわけですね。さあその後お好み焼き粉、たこ焼き粉はどのようにして家庭に実際に普及していくんですか、種田さん。はい、実はですね、はい、皆さんのご家庭にあるホットプレートのですね、はい、家庭の浸透率が8割近くになりまして、それが1990年代の半ばになるんですね。でその頃にお好み焼き、たこ焼きのこういったミックスもですね、どんどん家庭に広がっていきました。で2010年にですね、実は毎月第3土曜日をおこぱー、たこぱーの日と、お好み焼きパーティー、たこ焼きパーティーをしましょうという日、そうですね、こういうふうにしまして、当社も積極的にプロモーションをしていったんですね。
なるほど、面白いですね。こちらの方からある意味では企業として仕掛けていって、毎月1回はそのパーティーをしようやないかと。またこれね、家族でわーわー言いながら食べたらまた美味しいもんですからね。これは普及するのに、そして大きなものは家庭にホットプレートが出てきた。なるほど、今お話聞いたら、そう言うたらホットプレート出てきて便利になりましたからね。その辺のあたりもうまくこう相乗効果を生んだということなんですね。物価高騰の時代の中でお好み焼きというのはできるだけ節約メニューとしても皆さんに活用していただきたいということなんですが、この辺のあたりちょっと具体的に教えてもらえますか。はい、お好み焼きはですね、ご家庭にあるあの食材やですね、余り物なんかを使って作れる節約メニューとして非常に重宝されてまして、別名実はエコノミ焼きと。お好み焼きやなしに、エコノミ焼きと。エコノミ焼き、はい、はい、というふうに言ってます。で、実はこの当社はですね、はい、2005年からこの呼び名を訴求しているんです。はい、でこのエコノミ焼きの、エコはですね、当然お得のエコノミーから、はい、来てまして、さっき申し上げましたように、その家の余り物だとか、お得に買ったお野菜やお肉を使ってフライパン一つで、はい、美味しいお好み焼きができるということを、訴求していると、発信しているというのがエコノミキですね。なるほどなるほど。その辺のところから、先ほどもちょっと、ゆかりの山下社長おっしゃってましたけど、いろんなもの、自分の好きなものを入れたらええんだ、これやからお好みや、お好み焼きというふうに言うこともあるの で、これをもっと考えたらエコノミーで、こちらの方エコノミ焼きというふうな言い方をもう相当前からされてるんですね。はあ、なるほど。この辺会長どうですか。もうね、大阪・関西万博に向けてね、このエコノミーとエコロジー、この SDGs にもつながるメニューということでね、本当ちょうどぴったり、私もね、もう昔から言ってるんですけどね、やっぱやっとね、このタイミングでね、どんどん出していきたいっていうか、知っていただきたいと思います。なるほど、どうぞ。この辺のあたりはエコノミーであり、エコロジーであり、 SDGs だと、この3つのキーワードを聞くだけでね、マスコミは使ってくれますよ。これはありがとうございます。うまいこと使ってくださいということで、自分実際そうですから、改めて考えたら何を入れてもええんだとか、そういう意味からすれば、非常にご家庭の中でスープを作ったりすることもよく言われますが、お好み焼き僕好きやから、抵抗なくいろんなもん入ってたら楽しみになりますね。そうですね、楽しみですね。面白みがあります。今日のお好みは何が入ってるのかというところもあるのかもしれません。非常にこの辺のところを皆さん方で知っていただきたいと思います。で、今日はお話だけはないんですよ。お土産も用意してくれたはるね。あと一つちょっといいですか。どうぞどうぞ、何もでも。実はですね、お好み焼き、はですね、フードロスの削減にも非常に活躍するメニューなんですね。ですので、これからはこれまでのエコノミ焼きではなくですね、いろんなことをプラスしたお好み焼きですね、そして、エコロジーですね、エコロジーをプラスさせて、皆様のその家計や地球に優しいお好み焼きを、どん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 積極的にアピールしていきたいなというふうに、発信し続けていきたいなというふうに思っています。ぜひともこちらの方を発信もしていただきながら、皆さんも受け取っていただきながら、ぜひともこちらの方を広げていただければと思います。で、お土産があるという話してよろしか。これもらえまんの今日は。何でしょう。はい、これはですね、顆粒状の小麦粉といいまして、はい、クッキングフラワーといいます、うん、これはボトルに入ってまして、一般的な小麦粉ですと、少し粒が小さくてですね、ちょっとこう振ったりすると穴に目詰まりしてしまうということもあるんですが、こちらの当社のですね、技術で、この小麦の粒を大きく、そして均一化することができまして、非常に振ってもですね、振りやすくて溶けやすいという、この2つのことを両立できた小麦粉なんです。ぜひ今日はお持ち帰りしていただければなというふうに思います。馬越さん、これいいですね。はい、これ本当に、ね、料理好きな方にめちゃくちゃ愛用されてましてね、結構ムニエルにちょっと振りかけるとか、あと麻婆豆腐なんかにも使ったり、もういろんな形で
皆さん手軽にお使いになっておりますんで、今日はお持ち帰りいただきたいと思います。いやこれがあったら便利です。これ欲しい方は手を挙げてください。ありがとうございます。もう聞くまでもなかったです。そらそうです。ぜひともお持ち帰りいただきたい。後ほどお土産の中に入っておりますのでよろしく。ただ熊谷さん、こうやって聞きますとさすが創業123年と言いますか、歴史のある会社ならではでございますね。A、はい、技術がねすごいんでね、はい、あの製粉ミュージアムっていう館林の工場も私よく行かせてもらうんですけど、はい、ぜひあの皆さんもねそこでやっぱ小麦粉ってねすごいなって思っていただくあのことがねできますんで、はい、またお運びいただけたらと思います。ありがとうございます。ということでございました。本当にあの短い時間でございましたがありがとうございます。株式会社日清製粉ウェルナの種田様でございました。ありがとうございました。お土産までありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいです。さあそれではですね、もう一方参りましょうか。続きましてはですね、おたふくソース株式会社より島原ゆり子様にご登場いただきます。島原様お願いいたします。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。それではですね、こちらの今回は、こちらお話はソースと粉もんというテーマで伺ってまいりたいと思います。そもそもあの日本人の調味料いろいろあったと思いますが、まあどうなんでしょう、お塩もちろんですね、あとは何ですか、お味噌お醤油ぐらいだったんですよね本来は。はい、はい、明治維新後に日本に初めて、ソースがイギリスから入ってまいりました。はい、で、その当時お好み焼きにもウスターソースをかけて食べていたんですけれども、戦後お好み焼きにより合うまろやかさととろみを追求しましてお好みソースが生まれて、そのお好み焼きの発展とともにお好みソースも全国に広まっています。なるほど、ソース自体が入ってきました。その後にそれは進化していったわけですか。やっぱとろみが必要やったんですね。少しやっぱりウスターソースだとサラサラ流れてお好み焼き鉄板が焦げつくというところから、とろみが、はい、求められてお好みソースができています。それはまああのとろみがある方が上からね鰹節粉やとか青のりかけた時にひっついてよろしいわな。なんかそれもありまんの。そうなんです。ですからね、たこ焼きなんて昔屋台がメインでしたからね、うん、もう外であのそのまずウスターソースだって染みちゃいますやんか、はいはい、でも辛いだけやし、でそこにあのちょうどそのとろみのある、うん、あの お好みソースだとあのたこ焼きソースとかね濃厚ソースですとね、はあ、青のりとかカツオ削り粉がちゃんと付着するんですね、うん、つまり船に乗ってたこ焼き乗って、はあ、青のりカツオってこの爪楊枝刺す、はあ、このもうたこ焼きのもうド定番がですね、はい、もうあのこの濃厚ソースで成り立ったと。なるほど、その大革新があったわけです。そらそや、今日も直用に風がきつい時ありますけどピャー飛んでまいますもんな。あのとろみが大事ですな。なるほどなるほど、その辺のところが文化またはこうやって進化をしていったわけでありますけど素晴らしいな。ただ大阪人ソースもんが好きでね、僕なんか特にソース好きですけども、ソースってやっぱり日本一ぶっちぎりで大阪が消費量高いんでしょうね。はい、あの2020年の家計、総務省の家計調査年報によると、ソースの購入量の第1位は実は広島市でございまして、第2位は徳島市、第3位は高松市。ちょっと待ってくださいな。まあ広島よろしいわ、広島焼きもあるしおたふく焼き、けど2位が徳島、3位が高松でございます。だった。で大阪は何位なんですか。実は大阪市は6位になって。6位です。皆さん6位でよろしいんですか。もう今日から飲みましょう1位になるために。いやそんなことよりも本当にそれだけソース文化って、我々大阪の人間は大阪が一番だと勝手に思ってましたが、全国的にすごいんですね。はい、ですけれども、はい、お家でお好み焼きを焼く頻度につきましては第1位は関西でして、やっぱり関西が、はい、焼く方は 29.9% です。で第2位は四国で 25.7%、で中国地方は第3位で 25% となります。ということで、まあ、関西圏が一番お好み焼きを食べる回数は多いみたいなんですけどもね。なるほど、まあ、全国うつつうらうらでこれお好み焼きというのは人気のメニューでございますが、実は世界でも人気があるんですって。あの
西洋から入ってきたソースが、ま、日本でジャパニーズソースとしてお好み焼きソースにアレンジをされまして、はい、そして、そのソースがお好み焼きの文化の世界の広がりとともに海外に広まっています。でこちら今熊谷さんに持っていただいているパネルが海外のお好み焼き店の店舗数なんですけれども、弊社推計なんですが現在世界に430店海外にお好み焼き店がございます。日本でお好み焼きの検証を受けて、開業されるお店も多くありまして、毎年お店が増えている状況です。すごいですね。聞きましたら会長も確か海外にも行ってらっしゃって、会長ちょっとその辺のところどうなんです、今現在海外でも受けがいいんですか？そうです、もう本当どこ行ってもお好み焼きで通ります、たこ焼きも通ります。で例えばインドネシアには王女がたこ焼きがお好きで、はい、2007年に私お店のオープンにお手伝い行きましたけれども、うん、もうこっからたこ焼きは根付いちゃいましてね、でも今では日本以上になんかお店も、ね、もう盛り上がってるし、うん、だからスーパーでもねみんな手焼きされてるんですよ。ほう、これはねもうだから一国のその日本の食文化がもうそういう形でねよその国になんかどうでしょう、移転するとか波及するというか、うん、もう食文化ってねめっちゃ面白いなと思って拝見しております。なるほど、インドネシアではもうそれだけすでにもう市民権を得てるといいますか、そちらの方でも皆さんが大好きなたこ焼きになってるそうなんですが、実際に島原さんどうでしょう、海外にはいろんな方がいらっしゃいますが、これはお好み焼きまたはたこ焼きいろいろありますけども、普及しやすいもんなんですか？はい、インドネシアもそうなんですけれども、イスラム文化圏の方は宗教上ハラルの対応が求められます。でそれで弊社も2016年にマレーシアにハラルに対応した工場を建設しました。でそうしたことで今現地のスーパーでもお好み焼きは大人気になっております。ということでやはりその宗教上のところも見事にクリアをされて皆さんが安心して食べれるということですね。この辺のところはムスリムの方も食べれるというものを作られたということなんですが、実際熊谷さんどうなんでしょう？そうそう、この前ね私ね中東のヨルダンにコロナ明けに行かせていただいたんですが、はいはい、これ広島のお好み焼きを広めに行ったんですけども、もうね本当に皆さんびっくりされてて、うん、美味しい。まだまだね日本の食文化もそんなに入ってない場所なんですが、はい、もう初めて食べるお好み焼きっていうのを、はい、皆さん大歓迎で非常にヘルシーでもう美味しいなっていう感じで、もうこれからねヨルダンもどんどん広がっていくと思います。なるほど、ヨルダンでなんと広島焼きが今ブームになりつつあるというのは面白いですね。実際でもどうでしょう島原さん、豚肉が食べれないというところもありますね。そういったところはどうなんでしょうか？はい、一緒にヨルダンに弊社も行かせていただいたんですが、はい、やはりムスリムの豚肉が食べられないということで、はい、その際は鶏むね肉を使ってお好み焼きを約500人の方にご試食をいただきまして、うん、こちらも大変好評でした。やはりそういった意味では全世界に皆さん安心して召し上がれるようにという向こう向こうそれぞれ宗教の文化なども理解した上で世界に広めていらっしゃるということでございます。ある意味で言いますと向こうから日本の食文化が大歓迎されるその礎を作ってらっしゃるということになりますが、せっかくです今日はねもうお時間もあんまりないんですが、目の前に美味しそうなソースありますやんか、島原さんこんなんもらえたら嬉しいなと思ってはると思いますねんわ。あそこにも行さんありますやんか。はい、ありがとうございます。はい、実は弊社は昨年100周年をおかげさまで100周年でございます迎えさせていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。今拍手をなさった方だけにでもお願いできませんか？本日は、はい、その100周年を記念した記念してパッケージのお好みソースをご用意いたしましたのでぜひご利用ください。これを今日はお土産の袋に入れてもらえるそうでございます。しかもたっぷり 500g でございます。皆さんでこれをグッと飲んでね消費量を飲むの飽きませんで、ね、たっぷりつけて召し上がって。でもこれありがとうございます、嬉しいです。美味しいの嬉しいですね。さあということで100周年を迎えられましたので、こちらの方素敵なボトル、こちらの方ですねこういうパッケージになってますので、ぜひとも皆さんこちらの方でお持ち帰りをいただいて、またスーパーなどで見かけたら、あ、やっぱりお好みソースはおたふくやなと言ってね買ってくださいますようよろしくお願いをしておきたいとこう思います。今回は島原さんにいろんなお話聞かせてもらいました。さあありがとうございました。言い残したことはございませんか？はい、
ぜひお好みソースたくさん使っていただいて、粉物、大阪の粉物をさらに広めていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。よろしくどうぞお願いいたします。ありがとうございました。100周年を迎えましたおたふくソース様より、こちらの方は柴原さんでございました。ありがとうございました。ね、よかった、言うてみるもんや、お土産ついた。続いてまいりましょう。もうね、続いてがね、すごいことになりそうやから、もうパッパッパッといきまんな。実を言いますとね、まあさっき来てもらいましょう、お好み焼き水野 のこちらおかみさんであります森川よし子さん、どうぞこちらへ。それからもう一方、こちらにございます道具屋筋商店街振興組合の株式会社恵比寿屋金物店さんより、こちらの方柴田正則さん、どうぞこちらへお願いいたします。ありがとうございます。でこれは何をお話しするかと言いますとね、もうね、えらいことになりました。皆さん方のご意見も様々やと思いますが、お二人にはコテヘラテコ問題についてお聞きしましょう。この持って持てるこれな、これなんて言うかですわ。テコ言う人もおりゃ、コテ言う人もおりゃな、ヘラ言う人もいてはりまんねやって、これを今日決着しまんの。もういや、みんなそれぞれ思い入れがあると思いますが、その辺のあたりを聞いていこうと思います。昨年10月開催の鉄板会議2022年にこれを取り上げまして、大変メディアにも注目をされました。 NHK をはじめメディアの方にたくさん取り上げてもらったこの問題でございます。さあ、それではまずはですね、ご紹介しました水野の森川さんからお話聞かせてもらいましょう。森川さんとも水野千日前にとって入ったところですが、あそこでは何て言うてますの？もちろん、もちろんこれはテコです。テコ、テコ、あ、テコで、テコの原理のテコでいいですか？あ、支店力店作用店なんですでしょ。もう難しい話しましたで、ね、私が生まれ、私父方も母方もお好み焼きなんです。お父さんのお家もお母さんのお家もお好み焼き屋さんでございました。喫水や、はい、物心ついた頃からこれはコデコ、オーデコ、これはオーデコですね。あ、オーデコ、はい、ちっちゃいやつはコテコと、あ、これコテコ言うんですか？これがコデコ、コデ、あ、濁ります、コデコ、まあ、一つ単体で言うときはテコですけど、テコですけど、コデコ、オーデコと言います、という強い意志のもと喋ってらっしゃるので他の意見はもう入れないという感じの強さがあります。それに対してちょっとすいません、こちらの柴田さんどうでございますか？これはお店で売ってはりますからね、恵比寿屋さんでは。なんて言うて売ってますの、これ？これおこし金って名前がついてます。逃げなはんな、こんな論争、みんなもうむちゃむちゃ注目ですよ。テコかコテかヘラか言うてんのにおこし金、はい、おこし金って商品名としてはおこし金なんですか？そうです。はー、テコくださいコテください言うたらこれ出さないんですね？出ます。出るとかいな。うちの店ではもうテコって書いてます。え、あ、店ではテコと書いてるけど、本来こちら金物屋さんとしましては、まあ職業的に言うとプロとしてはこれはおこし金というんですか？おこし金で発注はかけます。おこし金で発注かけるそうですよ。さあ、この辺のところどうなんでしょうか？いや、まあ非常に面白いんですが、この辺はどうです、会長？実はですね、私も全国聞いて回りました。でこれ面白い、はいはい、もういろんな地図ができていて分布図ができておりますけど、なんとね、私もコテって言ってたんですよ。テコで、まあね、テコかコテかぐらいだったんです。コテコテのコテや思ってました、はあ、ところが、はあ、東京とか広島ではヘラが多いんですね。まあ、東京はよろしいやもん東京の意見なんか別にどうでもええんやけど、ええヘラ、そうだからね、人口的にはね、やっぱヘラが多いんちゃうかなっていう感じ。ちょっと皆さんの中でこれをヘラと呼んでる方どれぐらいいらっしゃるの？コテ、コテの方は、テコの方は、あ、テコ、コテ、ちょっとカメラさん、ちょっと軽く撮っといてください。お前ですか、もう一回言いますね、はい、ますね、まず言いますね、先ほど東京も多いらしい、ヘラという方、ヘラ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 、後ろの方にいてますな、あれは関西の人ちゃうな、顔が垢抜けてるわ、手前の方に聞きます、おかみさんがおっしゃったように、コテ、コテやという方、コテ、あ、コテも多いよ、おかみさん多いわ、多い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 、あ、テコか、テコ、すいません、おかみさんはテコや、テコの原理、テコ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 、あ、半々ぐらいになりますか、なるほど、大阪はテコですね、
なるほど、ということで、ね、何ですか、私もっと調べてたら、なんと和食の職人さんは、和食の職人さんは一文字って言うんです。かっこええな。ここがね、一文字でしょ、こう断面から見たら。あ、なるほど、なるほど、それで一文字という、これを一文字というのも以来綺麗な名前でございます。じゃあもうせっかくやから今日から皆さん一文字で呼んだらかっこええんちゃいますか。お好み焼き屋さん、すいません、一文字ください。まだ何なんねん、それ。これは文字ヘラって言います。あ、あのもんじゃ焼きのやつですか。文字ヘラ。あ、文字ヘラと言います。なるほど、だそれ。まだある、いろいろありますやんか。それなんて言いますの、それ。お好み運搬具って言います。ほんまでっか、それ。そんなもっちゃりした、びっくりした。お好み運搬、まあ、業界ではチリトリって言って、あ、やっぱ言いますか、チリトリ、あ、チリトリね、チリトリ。これは皮引きって言います。皮引き、ほー、すごい、いろいろある、いろんなありますせ。こんなんもね、道具屋筋いっぱいいっぱいありますせ。帰り寄りなはれや、道具屋筋、おもろいわ。はあ、ほんで、まあ、あとはそんなもんでっか。いや、そんなもんです。しかし、あの、面白いですね。ですから、まあ、お客様が、てこ、こて言うても、これ出てくるわけですから。まあ、決着つけなあかんもんでしょうか、これは。いや、もうね、文化は多様性ですから。文化多様性ですからね、皆さん方の、今まで馴染んできた読み名でもええかと思いますが、一応こうやってね、さすが、こちら、粉もん協会では、こちらの方ですが、こて、へら、てこ、どういうふうなものが多いのかというのは全国で調べたようでございますので、まあこれも参考にしていただいて、また皆さんの話のネタの一つにしていただければいいから、美味しいお好み焼きを食べながら、適当まこちらの方の話も広げていただけたら面白いかなというところでございます。ありがとうございます。ということで、何か言い残したことはございませんか。一言いいですか。どうぞ。私、後継いで40年になるんですけど、40年前はこのテコで食べる人が結構いてくれたはったんですね。そうですやん、こうやってキャッタイってね、最後の一つ取りにくいけど。で、その頃はテコとお皿だけでお箸出してなかったんですけど、うん、お箸ください、お箸ください、お箸くださいって言われるのがめんどくさくて、お箸出すようになったんですよ。はあ。で、このテコで食べる文化が絶滅の危機に瀕してるんですね。これが、テコで食べはる方いてはりますか、ちゃんと。そうですか、ありがとうございます。まあね、こうやって食べてもうた方が、ただちょっとね、若い方なんかそういったら、みんなこうバラバラにして食べてます。お箸でキャベツ一かけら一かけら食べる女性もいらっしゃいますので、もう正直それお好み焼きちゃうやんっていう感じの状態なんですけど。なるほど。ですので、まあ、まだこれをテコで食べる人がいてはるうちに、はい、お好み焼きはこれで食べた方が10倍100倍美味しいってことを、ここで、声を大にして言わせていただきたいと思って今日参りました。ぜひとも皆さん、あの、本格的にお好みを食べるなら、ぜひともこちらの方ね、コテかテコかヘラか分かりませんが、皆さん方の呼び名で呼んでいただいて、ハフハフ言いながら食べることがまた醍醐味であり、美味しさ100倍だそうでございます。ぜひともこちらの方、またご家庭でもそうしてもらいたいので、家族に1枚ずつこれ持ってもらう方がいいので、どうぞ恵比寿屋さんでお買い求めいただければと思います。よろしくお願いいたします。今回はちょっとこちらの方のお話をしていただきました。今回こちらご紹介しましたのは、お好み焼き水野のおかみさんでいらっしゃいます森川よし子さんと、道具屋辻商店街振興組合株式会社恵比寿屋金物店の柴田さんでございました。ありがとうございました。ありがとうございます。柴田さん、ほんまにたくさん持ってきてもうてすんません。大きに分かりやすかったです。ありがとうございます。ただね、おこし金とは知りませんでした。そういうんだそうです。まあ、このようにですね、今回はですね、専門家の皆さんから粉もんのお話を伺いました。いろいろと研究といいますか、統計を取られたし大変なんですが、本格的な鉄板会議、今年2023も行われます。こちらの方、熊谷さん、今年の鉄板会議、いわゆる2023、今年もありますが、これはどういう時ですか。はい、そうですね、10月19日、はい、ちょうどその前のイエスシアターの、です地下に降りたところに大きな方、立派なホールがありまして、はい、今年もそこで開催させていただきますので、ぜひ今から予定入れておいてください。ぜひとも皆さん参加できますので、はい、今さっきのね、テコ、コテ、ヘラの話もあるし、いろいろある。今年は焼きそばがテーマですので、焼きそば中心やって、はい、全国のいろんな焼きそばを皆さんと議論したいと思いますので、焼きそばもバリエーションあるんでしょうね、はい、
そうですよ、めちゃくちゃございます。楽しみでございます、はい、どうぞ皆さんよかったら10月19日でございます、お越しいただければと思っております。さあ、そしてですね、ぜひともお越したい、参加したいという方は教会のホームページまでご連絡していただきますようよろしくお願いします。各地の鉄板ニュースまたは YouTube のコナモンチャンネルでも食文化継承活動について毎週アップされておりますので、ぜひともこちらの方もご覧ください。ではここで鉄板コナモン御三家の振る舞いに先立ちまして、お待ちかねでございます、いよいよ食べてもらいますが、一言こちらの方でね、締めのご挨拶を頂戴しようかと思います。それでは道頓堀たこ焼き連合会たこ焼き18番のこちら阿孫直隆様、こちら壇上へお願いいたします。ありがとうございます。では阿孫様お願いいたします。あ、はい、よろしくお願いいたします。熊谷会長、この門教会の、関係者の皆様、20周年本当におめでとうございます。ただいまご紹介に賜りました、道頓堀たこ焼き連合会たこ焼き18番の阿孫と申します。どうぞよろしくお願いいたします。すいません、もう本当にこれが最後なんでね、もうすぐ試食できますんで最後付き合ってください。本日今からですね、鉄板一本締めというのをやらせていただきます。こちらの方ですね、鉄板一本締め、半年前に初めて鉄板一本締めっていうのをやりました。本来ならば、全国に広がってですね、今頃は全国どこでも一本締めは鉄板締めになってる予定だったんですけど、今全然広がっておりません。本日集まった皆様、ぜひとも明日、今日からですね、何かの締めの際は必ず鉄板締めやってください。それでは皆さん気持ちよく最後にね、やりたいと思います。ただその前にちょっとすいません、練習させていただきますので、出していきますか。わかりました、わかりました。すいません、押してるんでいつもやったら練習するんですけども、簡単に言います。私がおーよーって言ったら一本で締めますんで大丈夫ですか皆さん。それでは皆様お手間拝借、乗り遅れないようにね、よーっ、パン。大丈夫ですね、ありがとうございましたということでございまして、どうぞこちらの方よろしくお願いいたします。それでは皆様、今年は5月7日コナモンの日までゴールデンウィークコナモンウィークでございます。でコナモンで盛り上がりますが、今からですね皆さん方と共にですね、こちらの方のプレの洋食焼きまたは道頓堀焼きそば、どちらかをチョイスしていただいて、選んでいただいて召し上がっていただきます。申し訳ございません。お料理の方はたくさん用意しました。数が皆さん集まっていただいて、私のもう一生懸命頑張っているのをなんかお伝えできたらなと思ったんですけど、はい、伝わってますかね。ああ、もう全然伝わってます、はい、ありがとうございました。これからもいろいろちょっとやっていきますんで、はい、求めたこ焼き連合会もゆきちゃんと一緒にやりたいんで、あ、ありがとうございます、はい、仲良くしてください。ありがとうございました。ありがとうございました。どうも、はい、ありがとうございます。失礼します。じゃあ、はい、いただきます。おいしい、おいしいな、おいしい、おいしかった。それでは最初のおいしいね、おいしいね、おいしいですか。おいしいって、はい、ありがとうございました。